YouTuber グループエスコアルトライブの皆さんです。皆さん大きな拍手でお迎えください。どうぞ。皆さんようこそ。はい、エスコアルトライブの皆さんです。お願いします。皆さん今ご着用されているコスプレは本日ステージで披露された衣装ですよね。はい、はい、とってもお似合いです。ありがとうございます。はい、今日皆さんと一緒に楽しいトークを繰り広げたいと思っておりますのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。では順番に島袋さんから一言自己紹介をお願いいたします。どうします、いつも通りの挨拶でいいですかね。じゃあ、はい、いよいよ動画の感じで、はい、SMR ドライブのケイスケとシャドウとアキとヒロとナチヤマ、はい、お願いします。多いな、めっちゃ多いな、多いな、多いな、こんなに集まってくださるの愛しかないです。素晴らしい。はい、シュガーナイン様にご着用いただいた衣装を着用していただいておりますので、ハロウィンコスプレにまつわる お話やエピソードをお伺いさせていただければと思います。はい、では早速ですがシュガーナインさんのステージいかがでしたか。島ブロックロさん、島ブロックロさんすいません、緊張しております。いやもうやっぱもう皆さんの歓声届いてました。もうやばかったです本当に。何やそのありきたりなコメントは。いやもうありきたりってやっぱもうねシンプルに本当に嬉しいですこんなに、うん、でもみんな来てもらってほんまにありがとうございます。でもここ並んでた子らは俺らのステージ見れなかったんじゃないの。見れてない。見れてた。あ、見てたんや。あ、モニターで。あ、モニターで見せたの。あ、モニターで見れんだよ。あ、そうや。この子たちが来てたらあの歓声が2倍になってたわけ。そうやな。もうちょっと頑張ってほしかったですね。皆さん事前にスタンバイしていただいたようでありがとうございます。では続いての質問に行きましょう。はい、皆さんあの YouTube でご活躍されておりますが、はい、ハロウィンでやってみたい企画などハンさんありますでしょうか。ハンさんはですねYouTube でやってみたい企画ですか。まあ、僕基本的にあの企画とか考えないタイプなんで、はい、あんまり出てこないです。なるほど。はい、なんでみんなから のコメント欄とかで、はい、あのなんか書いてあったらやりたいと思います。ぜひ皆さん、はい、だからみんなコメントしてや、はい、ちゃんと、はい、分かった人。いいねいいね。 SNS やめたからな。皆さんや SNS やめてるからあの YouTube のコメント欄マジたまに見るんでたまにコメントしてください。はい、ぜひお待ちしております。はい、さあでは続いてハロウィンといえばトリックアトリートデントですか。メンバーにいたずらするなら何をしますか。ケイスケさんいかがですか。いたずらでしょう。はい、え、いたずらか。いたずらじゃないですけどメンバーをジャマイカに飛ばします。はい、あ、おい、あ、ほんと、ハロウィンのキャパが超えてんねん。危ねえんだ ねんだよ。さすがですね、ジャマイカジャマイカの方に楽しみのいたずらです。はい、あれ、緊張してます。はい、いやもう想像以上のファンの皆さんで、はい、ありがとうございます。本当にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。本当になんかもっとお話をお聞きしたいんですけども、はい、最後の質問となってまいりました。ありがとうございます。それではヒロトさん、はい、伊勢に来てほしいコスプレなどありますでしょうか。ハロウィンで、はい、来てほしいコスプレ、はい、それヒロトに喋らせて大丈夫ですか。あ、ぜひコンプラとかあるかもしれないですよ。大丈夫ですか。そこを考えた上で、はい、やっぱあれちゃう、スクミズちゃん。はい、引いてます。大した笑いも、はい、バーって出てる。今年の皆さん、コスプレはスクミズということで。スクミズ、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そろそろお時間になってまいりました。はい、皆さん、ただここで終わりではありません。なんと、エスフォールトライブの皆さんから、直筆サイン入りのプレゼントをいただきました。イエーイ。今回ご提供いただくプレゼントはカンコレオリジナルスタッフ T シャツに5人のサインが入った今日ここでしか得られないレアなプレゼントとなっております。ファンの皆さんめちゃくちゃ嬉しいかと思います。今日は1枚ご用意させていただきました。エスプライトライブの皆さんはお時間の関係上ここで終了となりますが、はい、観客の皆さんはここでもう少しお時間待っていただきます。はい、お願いします。公平に私とじゃんけんで決めさせていただきます。はい、それでは最後に今日はエスコアルトライブの皆さんに会いたいとファンの皆様駆けつけてくださいましたので、皆さんからお一言ずついただけますでしょうか。ガチヤマかな。ガチヤマが一言みんなに止めて、まあ今年
せてもらってますけど、ね、もっともっと精進していろんな大きい舞台に立ちたいと思うので、その時はみんなが来てくれるかな。でも関西で次イベントやるんで、ぜひ